すいません、どっかからね、バグって繰り返しゲーみたいになってたみたいなんで、繰り返しゲーっていうか、繰り返しバグみたいになってたのよ。これ僕もたまにあるんですよね。ずっと延々と、自分が喋ってるのが、同じことを喋った後、くるくるになるみたいな。わけわからんバグみたいなのがあるんですよ。たまにね、人によっては見えてんのかな、見えてないのかなっていう感じで。これ完全にフワッチのバグですね。まあ、他の配信でも見たことあります。アイラとか良くなってるね。これがもう、理由がわからんのよね。なんでこんなことなんのっていう。多分サーバーとかのなんかそれ系の問題なんだろうとは思うんだけど。はい、ということでね、ちょっとリセットされちゃいました。まあ、さっきの動画は、とりあえずまあ、上げとくようにはしときますけど、あれ、さっきの動画聞いたらぬどうきなる1んだ号ろうさん、ね。繰り返しって何？ある程度ちょっと、おん、あの、何？同じとこしか喋らなくなるんですよ。見ようと思ったら、何？例えば今、見ようと思ったら何みたいなんで喋ってくるくるになって、で、あ、止まったなと思って更新したら、見ようと思ったら何って食べてまたくるくるになるみたいな。変なバグみたいになるんですよ。僕もそれになったことあるから、多分それになってたんだと思いたぬき1号さん、あるあるやな。ます。そうそう。それになってるのにね、気づけないのよ、配信者が。全くもって気づけないのよ、それ。配信してる方はたぬき普通2に、号さん、そう、直し治る治た。る。それもう取り直すしかないのよ、これ。ふわっちのバグなんでね。まあ、投票の方はリセットされましたんでね。よかったら投票の方してってください。もうこれどうしようもない、これに関しては。たぬき3号さん、同じところ何回も繰り返してた。いや、わかたんぬきない。4号さん、あれなんですかね。よくあります。たぬき2よ号くあさん、る氷のよ。結に1票。氷結に1票ね、たぬき2号。2号が氷結に1票。氷結がこれ3秒目か。この辺はね、割と接戦だからね、すぐサクッと上がるのよ。1票2票の人はね。まあ、動きがね、やっぱね、なかなかないっていう人もいるんでね。たぬき5号さん、奈良軍団。奈良軍団？たぬき3号さん、今日も投票していいの？あ、いいっす、いいっす。全然、あ、奈良軍団ね。5号が奈良軍団ね。もう全然投票してってください。リコさん、お邪魔します。あー、ミコさんすいません。さっきちょっとバグってました。ララ軍団が13でヤスピロ超えましたね。でもね、ヤスピロディスするして、しといても、ヤスピロに入れる人はあんまいないんですよトールさん、おかえり。ね。ただいまただいま。まあ、リセットされましたんでね。まあ、お願いします。あ、失敗した。たぬき3号さん、嘘つきのヤスピロへ1票。嘘つきのヤスピロ1票ね。はい、ありがとうございます。3号。3号はヤスピロ1票ね。ヤスピロがこれが同票になったのか。まあ、さっきの枠はララ軍団票がむちゃくちゃ多かったっすからね。なんか知らんけど。結構た上ぬ位き6号争い。さんなら軍団に清き1票。ギュンギュン1票。たぬき7号さんペドフィリアなおじさん。たぬき1号さんイソロ待て待組て1待て、落ち着け票。落ち着け落ち着け、ちょっと待てよ。まず6号からいくリね。コ3チリカミさん。6号が、6号がララ軍団たに1ぬき2票。号さんポンポンで何票。ポンポンは3個で1票ですね。その回匿名で投げて、そこでコメント書いて、
もらえたら。で、7号がおじたん。あ、おじたんは？おじたん初だね。おじたん1票。2、4、6、7で1号が磯6に1票。不燃ゴミとは別人ですか？ 不燃ゴミとは別人ですか？なわけねえか。ああ、やっと僕の名前が画面に登場する。通る、さんわらわらわら。はい、磯6でいいですか。で、巫女さんがちり神さんですね。ちり神は初めて出るな。神に1票。ほいほい、どんどん行きましょう。たぬき4号さんなら軍団の大将ってネムネムさんなの。ララ軍団に金出してるのがネムネムですね。うん、だから、ララ軍団は、ネムネムがいないと成り立たないです。匿名応援団長さんパトラッシュに1票。パトラッシュに1票。あ、3つで1票ですね。あ、すいません。3個で1票です。よいしょ。3個で1いこ票ですね。さん、私まだ嫌な人いるけどいいですああ、か。ダメですね。1人1票です。まあ、ポンポン3個か、応援花火で3票入れれる感じですね。それはみんななんか何票でも入れてもいいってなったらおかしい話になるじゃないですか。だから枠を取り直した時だけ OK ですね。そう、そんな感じ。たぬき6号さんネムネムはレララって赤持ってる。そうそうそう。だから金出してるのが全部あれだから、悪いのは全部ネムネムなのよ。ララ軍団の活動を支援してるのがね、その資金源がネムネムなのよ。だからそういう行動っていうのもネムネムがいなかったら消え去るのよ。匿名応援団長さんはドに1票。ダメなんですよ。チアリーダーもダメなんですよ。もうね、もう 申し訳ない。チアリーダーはダメになってるんですよ、今一応。すいません、本当に。いやもう、チアリーダー入れてたらね、なんか正直連発される恐れが非常にあるので、多分追いつかない。自動集計機能でも作らないと追いつかない。本当。たぬき8号さんネムネムって大手ともいろいろあって有名だね。そうそうそう。申し訳ない、匿こ名れ応ね。援団長さんもアンすいダーませバん。ーオメガをアンすいダーバーバーンわら。ピコさん1人1票までですね。わかりそうまでしすた。ね。まあ。まあね。まあ。まあ、今回、まあ、一応、まあ、特別に両方1票入れときますね。こっそり。はい。すいません、本当に。申し訳ない。非常に申し訳ない。まあ、どっちにしろ1票ずつなんで、まあ、大差ないと思うんでね。キラ、サンダラ軍団。ララ軍団1票ですね。はい、了解です。ああ、でも、5位タイになりましたね。ララ軍団。ピコさん一番多い人誰ですか？マフティーですね。マフティー今97票です。上から順番に、多い順になってます。たぬき9号さんこんばんは。ピノコ1票頼待っま。てよ。たぬき10号さんしんのすけ。合ってるね。9号がピノコね。申し訳ない。本当に。9号が
たぬき11号さん、名古屋のキングが嫌いすぐ機嫌悪くなしリスナーに当たるから。ピノコ、ピノコ、ピノコどこ行った？あ、ピノコいた。もうね、名前が。で、10号がしんのすけね。ちょっと待ってね。ちょっとやっぱ最初は忙しいね。あ、しんのすけがちょっと1個頭抜けましたね。たぬき4号さんなら軍団ってなんで嫌われてるの？多分嵐みたいなのするからだと思いますよ。たぬき9号さん、ピノコはカタカナに変えてほしいです。11号が名古屋のキングね。マーベリック、自意識過剰小銃と。11号が名古屋のキング、16。マーベリックね、入れときます。ああ、これは、長えな。マーベリックはもう、こっちでいいのか。これで覚えよう。たぬき10号さん、マーベリック層。自意識過剰50と。たぬき4号さん、はじめは忙しいですね。そうそうそう、まあね、この調子でどんどん来てくれたら、あ、ピノコカタカナに変えろってね。よくマスティさん、ワロタ。たぬき13号さん、レッド。集団通報と車で他のリスナーを追いかけて職場まで行ったストーカ ー、集団通報とストーカーですね、レッド。はいはい、レッド1、集団通報、ストーカーで、タヌキはこれで12と13が終わった。よし、だいぶね、情報はね、あれになってきましたけど、ふぅ、まあどうかな。たぬき9号さん、ピノコ嫌いな理由に、お現象相手をストーカー扱いして被害者面と書いてください。ピノコ嫌いな理由に、お現象って何？汚い、ちょっと暴言でいいんじゃないね。おげん、どういうことそれ。まあいいけど。誰もわからんと思うよ、それ。お現象とかって、もうちょっとわかりやすい言葉でなんかない？たぬき4号さんなら軍団扱いしますするんですか？ストーカー扱い。奈良軍団嵐とか全然しますよ。うん。たぬき9号さん、汚い言葉を連呼する病気です。ママルコが臭いんやろとか、そういう卑猥なことを言うんです。へぇ。そんな病気あんだね。やばい、増えてきて。たぬき12号さん、下品で汚い言葉ばかり吐く。うん、まあでもそれ、まあいいや。その若いとこか。はい。まあいいんじゃないですか。それは、わかったわかった。そう書いとくね、じゃあ。てかもうそろそろ。ねえ、だいぶ。たぬき9号さん、12号さん。採用ですね。12号？うん。暴言とは違う。14号さん、ピノコでお願いします。ディスられましたので。あ、14、ピノコね。はい。ピノコ、これで10位以内に入りましたね。その代わり、鼻蜜が落ちます。鼻蜜がトップ10ピノコ入りました。ピノコ得票聞いた。はい。その代わり、鼻蜜がトップ10から落ちましたね。まあ、暴言とは違うんだね、なんかね。うん。まあ、お言にしとく。病気にしたらなんかややこしくなるから。これ、点にしとこうか。たぬき15号さん、お稲荷が嫌い。15号、お稲荷。いやー、これ以上新しいやつ来るか。
お稲荷ってやつもいたな。たぬき4号さん、ウニちゃんが上にいるのが気になります。いや、しゃあないやん。じゃあ花火でマイナス3とかもできるようにする？でもそんなに投げないでしょ別に、うん、花火でマイナス3秒とか16号1ね、うん、しんのすけ58。まあ別に花火でマイナス3したいとか。たぬき15号さん、お稲荷はいつも台本ばかり、うん、まあ台本ね、お稲荷とか台本、台本中って書いとく。あ、たぬき9号さん、シュリコンに人を自殺に追い込んで責任逃れと書いてほしい、うん、はい、書いておきます。たぬき17号さん、なち。あ、17号なちね。17号なちに1票。なちはどうかな。まあでもだいぶ、まあ、トップ3はほぼ、まあ、まだわかんないけど。匿名応援団長さん、ポンポン、あ、ポンポンありがとうございます。しました、どうもどうも、すいません、ありがとうございます。匿名応援団長さん、ポンポンをプレゼントしました。あ、ポンポンありがとうございます。匿名応援団長さん、10倍、ポンポンをプレゼントしました。匿名応援団長さん、はい、頑張ります、ありがとうございます。お、3。たぬき9号さん、名古屋のキングに喧嘩を売るくせに負けたらブロックで逃げと書いてほしいです。まあブロック逃げだけつけておきましょうか、それな。まあでもこれブロック逃げだけの方が汎用性があってよくないですか。あ、ボンボンありがとうございます。これはもうブロック逃げだけの方が多分いいと思います。うん、で普通にコメントに対してもブロック逃げするでしょ、喧嘩だけじゃなくて。まあ全般的にブロック逃げってことで、理由も拡充してきましたね、わら。うん、理由も結構増えてきましたね。ピコさん、電話落ちします。あ、了解です、了解です。ミコさん、行ってらっしゃい。3遠隔ブロックもします。たぬき18号さん、マフティ、強えなわら。マフティ強いっす。やっぱリベンジポルノは。さん、名古金 WWW、その通り。うん。名古金その通り。まあ、嫌いな方にね、票を入れていただければね。ありがたいな。たぬき9号さん、聞いたらブロック逃げって、どうでしょうか。はい、じゃあそうしときましょうか。聞いたらブロック逃げね。もう分かりやすい。たぬき2号さん、凍結のところにキラさんに振られてからキラさんをディスる、イベントのたびに誰かと揉める、登場配信者書いといてほしいです。あ、トール3わらわらわら。凍結ね、凍結は何、まあ名前、他の人の名前出したな。振られたらディスる、何。たぬき4号さん、マフティさんは女性の方じゃなかったんですね。うん、違いますね。たぬき19号さん、理由があって嫌われてるならいいじゃん。振られた。マフティさん、わかるわら。凍結タヤン @co.jp さんをい、同情配信。振られてないし、送ってない。あ、出てきた。マフティさん、女性です。凍結タヤン @co.jp さんで迷う。振られてないらしいですよ、キラさんに。これぜひね、それね、2号さん、どういう感じですか。凍結タヤン @co.jp さんをい、たぬき9号さん、振られたら逆恨みってどうでしょう。振られてない言うてるよ。ねえ、たぬき19号さん、凍結たやんでって投票したら本人来て気まずいんご。
19号投票した？たぬき19号さん投票しようとしたらね。あ、投票しますか？じゃあ凍結タヤン1票ね。じゃあはい、19号は凍結タヤン1票と。凍結タヤン @co.jp さん振られてないし恋心抱いたことない。たぬき19号さん凍結タヤン出たのまい。凍結タヤン @co.jp さんバカ野郎わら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 。これね、凍結タヤン @co.jp さん謝れ。マフティーさん凍結はなあ。たぬき19号さんほら必死で笑う。これあの振られたらディスるっていうの、これここ2号出てこなかったら消すよ。揉め事同情配信者はまあ残しとくとしても、この振られたらディスるはなんか本人が来て否定してるから何も反応がなければ消すよこれ。凍結タヤン @co.jp さんは氏は元彼が好きだから配信者興味ない。たぬき2号さん今日はこのネタで同情配信だな。たぬき9号さん8氏は下手くそラップの調子こきでお願いします。たぬき2号さんキラさんに聞けばわかる。凍結タヤン @co.jp さんバカ野郎。キラさんに聞けばわかる。凍結タヤン @co.jp さん告ってないわ。もう恋なんてしないなんて言わないよ絶対。まあね、消しとく？どうする？どうする？一応なんかこれ怪しいな、ちょっと。凍結タヤン @co.jp さん、キラさんに聞いてみなよわらわらわら。まあちょっとどうしよう。わざわざ聞くまでの話でもない。そんな。まあ凍結タヤン @co.jp さん、もう恋はしないんだよ。しないんだね。たぬき9号さん花屋はひよこ常連赤毛しメンヘラと。はいはい、ひよこひよこ。たぬき10号さん凍結タヤンさんへ、凍結タヤンは今日ここの配信ネタとかこのスクショして同情配信ですか。はい、たぬき20号さん、ウニ枠嵐がうざいから。ウニね、はい、ウニ。たぬき21号さんヘルペーなら。20号が、ウニね。ウニも強いな、でもウニ。で21号が、ナチね。凍結タヤン @co.jp さん、キラタンと揉めたのは別のことや。マフティーさん、思想うわら。じゃあまあ、振られたらディスるはとりあえず消しときますね。一旦ね。ごめん。本人が。凍結タヤン @co.jp さん、指名は後ろありがとう。たぬき21号さんちゃう、笑っただけ嫌いではないわら。消しときましょうね。あ、ヘルペもうダメ、もう21号入れちゃった。もうたぬき9号さん、ジーマは自称介護施設役員、お前が介護対象でお願いします。まああのジーマはまあ介護対象だけ入れときましょうか。そのやっぱり特定できる内容をね、書くのはあれなのかなと思うんで。凍結タヤン @co.jp さん、本当に何にも言わなかった抜け抜けと。凍結タヤン @co.jp さん、全く通る3わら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 。凍結タヤン怒っとる。本当に怖いなぁ。いや、小文字だったんすね。なんか違うと思ったら。変えときますね、ちゃんとね。たぬき21号さん、介護対象わらわらわら。介護対象は。たぬき18号さん、マフティーにはサイコパス追加。ダメだよ。サイコパスは褒め言葉でしょ。サイコパスではないでしょ。サイコパスは、どっちかというと人より優れたものを持ってる人。たぬき1号さん、同情配信は草わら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 。同情配信ね。凍結タヤン @co.jp さん、小文字大事。たぬき9号さん、サイコ野郎で。サイコ野郎、まあいいや。サイコ野郎。サイコ野郎なのかな。サイコ野郎ってちょっとかっこよくない、なんか。まあいいや。たぬき1号さん、凍結天然はキャラやろ。天然はキャラって入れとく。まあ。あざといとかね、そうやったら。たぬき2号さん、必死すぎて凍結同情配
配信早くやれよわら、あーイベントじゃないと同情配信できないよなわらわら。たぬき21号さん、面白い理由をみなよく思いつくな。そうですね、ぜひとも皆さんね、こう理由とかもね、言っていって本人来たわ、クソすぎるたぬき9号さん、じゃあサイコ野郎かっこいい、じゃあ聖獣とか聖獣まあ、聖獣入れときますか、うん、これはすごいね。聖獣はなんかまあちょっとってドン引く感じもあるかもしれない。まあまあ否めないけどね、政治は。凍結タヤンアット CO.jp さんだったらマフティ、女性配信者と女性リスナーから洋服もらって一人へ父する。たぬき9号さんだってマフティなんでもやるやん。マフティさん本人パラダイスわらわらわら。うん、ちょっと長いかな。ちょっと長いかもしれない。まあ、短くまとめようじゃん。凍結タヤンアット CO.jp さん、クオートドバッククオート、やれやれ。マフティ、えぐい。えぐないもん、これなんか。マフティも、いろいろありすぎて、やばいものに。これ、いいのこれ。マフティ否定とかしないのこれに関して。いやそんなことしてないとかさ、なんかないの。たぬき9号さん、助走してアンダーバーでいいんじゃ。うん、たぬき7号さん、王者マフティわらわらわら。マフティさんしない、うん、しないの。たぬき21号さん、マフティすげえわらわらわら。凍結タヤンアット CO.jp さん、有名になるからいいんじゃね。まあある意味ね。たぬき2号さん、マフティにも振り向いてもらえなかった、凍結わらわら。たぬき9号さん、さすが王者の風格。うん、さすが王者の風格だね。なんて、何？マフティに振り向いてもらえなかった？はい。凍結タヤンアット CO.jp さん、マフティとか気持ち悪くて無理じゃろうて。なるほどね。うん。マフティさん振り向きたかったです。たぬき21号さん、わらわらわら。はい、嘘です。消しときます。はい。はい。消しときます、はい。申し訳ない。そろそろ怒られそうなんで消しときます。はい。ということでね、まあ、投票の方ね、お願いします。ロムテル氏ね。たぬき1号さん、もともと仲良かったやんけ。凍結マフティーお前ら、わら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 。あ、そうなの？たぬき2号さん、振り向いてもらえなかったディスルの見苦しいわらわら。凍結タヤンアット CO.jp さん、振り向かないで突っ走ってわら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 。たぬき9号さん、マフティさんは、これからどこへ向かうの？わかんない。たぬき7号さん、マフティに振り向いてもらえなかったのは愛ちゃもな。凍結タヤンアット CO.jp さん、そのまま海に落ちて。マフティさん、あいつは妹です。マフティさん、若いです。はい、ということでね、ロムってる方もね、もうたぬき込めで投票できますんでね、よかったら投票してってください。はい。凍結タヤンアット CO.jp さん、ストーカー聞いてて、妄想癖聞いてて好きになるとかちょっとやばいやつじゃない？いや、わかんない。何しろ、キラさんのこと言ってんの？
どういうこと？キラさんがどうのって話のくだり？マフティーは別に。たぬき1号さんマフティーはいつめんのおじたんらへんと絡んどけよ。まあ、いつめんね。凍結タヤンアット CO.JP さんマフ。マたフぬきティ10ね。号さん凍結タヤン必死すぎて。聞いてて痛いです。たぬき7号さん、あいちゃもに翔さんと付き合えなかったら俺が付き合ってやる、と言ったマフティ。たぬき22号さん、首里嫌いだ。たぬき2号さん、キラさん、ディスやめろよ、痛いぞ。22号首里ね。マフティさん、マフは可愛い子しか無理じゃ。凍結タヤンアット CO.JP さん、キラタンは尊シリ敬してコンたね。54。尊敬してたけど振られたってこと？かな？でいいのかな？よくわかんないけど。まあでも、まあ、たまにはそういう振られることだってあるよ。ねえ、凍結。大丈夫凍よ。結タヤンアット CO.JP さん振られてないし、恋愛感情はない。まあ、大丈夫よ。たぬき23号さん首里豚いらないわら。23号はシュリポンね。23もシュリポン。たぬき9号さんマフティーさん、たけちさん可愛かった。でも、最後なんで踏んだの。凍結タヤンアット CO.JP さん、なんならリリーさんも尊敬してる。ああ、次郎人な。たぬき21号さん、首里豚くんだけ理由が悪質だな。ひでえわ。マフティーさん可愛くなかったっす。踏んだのはネタですわら。だって悪だもん。いや、まあ別に俺が書いたわけじゃないからね。これに関たしぬき2号さん、痛いところ疲れたれて凍結必死すぎ。たぬき9号さん、マフは可愛い子しか無理とか言うなら、なんでたけちさんとやって、その後踏んだの。可愛い子しか無理なんじゃないの。マフティーさん臭かったです。凍結タヤンアット CO.JP さん、なんならミニチチも頑張ってる姿見て尊敬してる。たぬき21号さん、ほんと豚は悪だ。たぬき24号さん、シュリボンが嫌いです。はい、シュリポン。24シュリポンね。はい。でもね、これ一応、応援花火で3秒入れれるんですけど、応援花火一発で3秒入るんですけど、これシュリポン上位3名の中で、シュリポンだけ応援花火なしですからね。たぬき9号さん、すいません。マフティーの理由に、臭くてもやる、と加えて。いや、それは、むしろ、どうなの？ それ、悪口？悪口じゃなくたぬなきい？10号さん、噛みつこないね。プリンへの投票のために爆投げしないのかな。しないんじゃない？凍も結タヤンアット CO.JP さん、どんな投票だよ。わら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 。もう、さすがにくだらないと思ったんじゃない？もう。私何にお金使って買ってたんだろうみたいな感じでね、我に返ったんじゃない？なんでこんなもんに金使ったんだろう思ってる、多分。たぬき9号さん、誰でも、臭くても、とにかくやるんだから悪口でしょ。いやー、まあでもそれはね、どっちか言うとやった人への悪口だからね。たぬき12号さん、凍結は腰巾着肩に。たぬき7号さん、噛みつけんじゃタイム。スノー、3機能2万分け投げるってリプまでしてきたけどね。いやー、さすがに投げないでしょ。アホらしくなったんじゃない？たぬき21号さん、他は笑えるけど、トンだけは笑えんわ。凍結タヤンアット CO.JP さん、誰の腰巾着なん。わらわらわら。てかね、マフティはね、書くスペースがなくなりそう。
もう並べていくと。これ冗談抜きで。本当に。マジでなくなるから、これ。今でもいっぱいやん。開業したらちょっとおかしいことになるたから。ぬき19号さんマフティーの理由も少しまとめたら。ちょっとまとめる？でもまとめるとこないのよね。リベンジポルノをリベポルぐらいにする？リベポル。たぬき出会い19中、号青さんまとめ春。るとクズかな。女性服。あ、で、女。こう？これでいい？たぬき21号さんわらわらわら。こんな感じ？たぬき25号さんシュリポン嫌いです。はい、25個はシリポンマね。フティーはい。さんおいわら。これでいいだろ凍結カヤンアット CO.JP さんわらわらわら。う。うん。凍結カヤンアット CO.JP さんかっけー。パフわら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 。いやかっけえか まあ個人的にはまあいいや 割とふんってたぬ感きじ7号さんクズのポールポジションマフティ。ふんみたいな感じにはなってるけどね マルコちょっと次からなんかすごい冷たい目で見ちゃいそうな。マフティーさんやめいわら。7号何書いたの？凍結カヤンアット CO.JP さんへとは、ああ、なるほたどぬきね。9号さん出会い中を、えっ出と会いは中ででも一文字ね、削減。OKOK。えっとは多分今、そんな何もやってないんじゃない？えっとは最近何もやってないから、多分、ハミにされてる。だって、えとって最近はコラボもできないしさ。凍結カヤンアット CO.JP さん落ち着いたいやいな。や、コラボできないから、害悪度が下がったっていうだけだと思う。たぬき1号さん凍結とか影薄いよな。水が曲がらん。凍た結ぬき10号さん誰1みた号へ、凍結はこうも薄いぞ。凍結カヤンアット CO.JP さん、匿名応援ああ、団ポンポ長ンありがさんとうごポざンいポまンをす。3個プレゼントしました。たぬき9号さんへと、廃人みたいになったよね、えとの理由に、廃人としといてくだいさや、い。えっといないのよ。凍結カヤンアット CO.JP さん幸えっと薄がいのはわね、かってる。ゼロ票なのよ。今んとこ。ランキングにすら入ってないのよ、スノー、サンマフティダントツゴミじゃんわら。たぬき19号さん幸薄いわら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 。なるほどね。たぬき9号さんへと、忘れられた存在。凍結カヤンアット CO.JP さんじゃあ、えと1しとこ。あ、凍結がえと入れるの？えとないよね。ちょっと待ってね。ないな。ない。えとは凍結が1票ね。たぬき19号さん DUWW 追加わらわら。凍結カヤンアット CO.JP さんこら、傷つくだろ、わらわらわら。えとは何？忘れられた存在。いや、これね、意外とね、間入ってないけど、下の方にはこれ一応名前あるからね。凍結カヤンアット CO.JP 大さん忘文れられ中た存とか在にね。しよ。うん。
いろいろこの、ね、割と集まってるから。あ、一応ですね、これの録画等々の話なんですが、僕の YouTube の方に上げてます。YouTube の方にね、YouTube の URL 貼っとこうか。さっきのもあった。たぬき7号さん最近、マナカナで活動してたね、ん？一応これ貼っときますか。一応ね、これ。マナかな？なんそれ。嫌いなやつ僕のランキング YouTube アッなトんムでラゴね、ミさん追加しといていただければね、もうこっちに上げてますんで、http://www.youtube.com/chanel ゆうちょけい 6b 登録お願いしま jyfg2 前す。抜き z5a 配信履歴凍と結かかね、やそういうんのはこっちで .jp 公開さんするようにしてます。はたぬき10号さんへとは変なサブアカある。い。あるの？わかんない。たぬき2号さん凍結禁内設定で裏でアイテムセビルその癖ツイートで買い物しまくり揉め事多すぎそれでリスナーやめた。2号 2号むちゃくちゃ言うやん。凍結嫌いすぎね。凍結サヤンアット CO.JP さん2号、嘘はダメだぞ。まあでも本人来たらちょっと弱いよね。たぬき10号さん2号嘘じゃないと思う。2号嘘じゃないと思う。なるほどね。凍結サヤンアット CO.JP さん裏でアイテムせびったソース持ってこいよ。マフティーさんだねわら。たぬき9号さんは本当のことだわな。本当のことなの？たぬき7号さんへとイコールリナ姫イコールブラックニッカマンイコールああ、マナそうカだナ。ね。凍結サヤンアット CO.JP さんせびったことないからね。スノーさんでたな、わらわらわら。いやー、でたもぬこきれ2号結さん、今局。回は〇〇に負けたくないから応援して何回言われたか。マフティーさん出たぜ、わら。たぬき9号さん、禁ないってのは、よく言ってたよ。それ聞いたリスナーは投げちゃうよね。これはせびってるって言うだよ。マフティーさん、わかるわら。まあ、イベントの人の常套句ではあるよね。凍結サヤンアット CO.JP さん近内から配信は室内でできないくらいは言うやろて。言わないでしょ。まあ、それはまあ、凍せ結びっサヤンアッてト CO.JP さん2号のはあるね。あるんかい。スノーさんゴミを決めろよ。たぬき9号さんでも、禁ない禁ない言うけど、実際は買い物三昧なんで。凍結サヤンアット CO.JP さん買い物三昧なんだ。ちょっとなんか9号の言い分にちょっと信憑性が出てきた。金ない詐欺 これはちょっと信憑性出てきたたね。ぬき10号さん凍結は金ゴン。凍結サヤンアット CO.JP さん何を購入したんだ。いやまあね、これね、金ないっていうのの捉え方にもよるのよ。たぬき2号さん9号それなしかも禁ない設定で毎回カラオケから配信だからな。凍結サヤンアット CO.JP さん禁ない詐欺はしてない。いや、でも今の話ではなんか、金ない金ない言いながら、ねえ。
買い物三昧とか、凍結カラオケ三昧。co.jp さんお家で配信できないし。たぬき9号さん何を購入したかは自分のツイッターにいちいちアップしてるじゃない。突っ込まれまくってますけど。たぬき9号さん凍結真実をコメントされると焦って必死になるのわらだ。これはか、マッティさんあいつなんだかんだ食ってるしなわら。凍結タヤン @co.jp さんへ。これは、あるかな。これは、凍結タヤン @co.jp さんしてない。え、でも金ない金ない言うてたのは認めるんでしょ。凍結タヤン @co.jp さんあ。金ない金ない言う割に毎回毎回カラオケ配信言われたら、そりゃあまあ金ない詐欺になるんじゃないですかねっていうぐらい。たぬき9号さん自分のツイッター見たら何買ったかわかるよ。忘れっぽくても大丈夫だね。凍結タヤンにしんのすけ M3 凍結に1票アンダーバーだから。ケース。凍結タヤン @co.jp さんお金ないもん。まあ。たぬき9号さんそれ、買い物しついて品ないんですよ。わかったわかった。じゃあ、いいよ。うん。これでいいか。たぬき10号さんへとそれなら。これならいいですか？あー、まあ、わかったわかった。こうするわ。これでいい？凍結タヤン @co.jp さん買い物してなくない。占いのカードしか。これでいいですか？完全な恋愛脳だね。恋愛脳。うん。いやでもね。金ない金ない言うて、毎回カラオケ配信でカラオケもそんな安くないでしょ。うん。たぬき10号さん凍結は、金ないのに浪費家でこじる。たぬき2号さんラジオ配信者なのにメイク用品、タロット、ペンデュラム、パワーストーンのブレスレット買って自慢ツイート。凍結タヤン @co.jp さん浪費はやめて。やって。金なしアンダーバーにして。ね、凍結タヤン @co.jp さんアンダーバー。凍結タヤン @co.jp さんは、ね、マフティさんそんな女は YSP これね、もうあのマジ列させてもらうと、凍結タヤン @co.jp さん仕事じゃんそれ。なんでこんなに受賞歴あって、しかも15こんだけ12月がもこんだけ受賞歴あってね、え金ない言うのはちょっと、はい、ちょっとなんか。たぬき9号さんだよね。タロットカードだけじゃなくて、これはちょっといろいろ買ってるもんね。凍結タヤン @co.jp さん、私今占い仕事なんだけど。いやでもこれだけ買ってて、凍結タヤン @co.jp さん、シルバープラスだよ。いやシルバープラスでもね、これだけの期間これだけ1位になってて、して金ないってのはちょっと、うん、金ないっていうのはちょっとね、うん、何に使ったのって。大手じゃない配信者の受賞歴なんか、こじった証拠のアンダーバーの歴。うん、マフティさん凍結に1票入れてえわら。凍結タヤン @co.jp さん道場でしょ。いやでも道場でもお金入るでしょ。道場ってお金入んないの。まあ別にいいんだけどさ、その辺は。でもそこは認めとくべきじゃない。もうそれ認めなかったらもう全部嘘に見えてくるなんか。マフティさん凍結必至。凍結タヤン @co.jp さんだって病院代もあるし。まあ病院代。たぬき10号さん下の方だ、レインの。たぬき12号さんこびるためのアイテム購入じゃね。うん。お稲荷レッド、凍結タヤン @co.jp さん、金なしアンダーバーでいいよ。ワドパトラッシュ、ちりがみ、おじたん。たぬき9号さん道場って1級1位で5000円だから結構でかいね。凍結タヤン @co.よろしくね、もっちゃん、佐藤、とペアキ、たぬき10号さんへ明かれし。こんな感じ、うん、いや、凍結仕事してないの。
たぬき2号さん他の子の通知で応援しに行ってけどさすがに嘘が下手だよ凍結。たぬき10号さん凍結無職か。それ無職だったらわかるけどさ。凍結たやん @co.jp さんは。だって普通に仕事をしてて生活できるだけのお金し稼げるだけの仕事しててあのプラスアルファでそれだけ儲かってるんだったらあの金ないっておかしいと思うしそこは浪費してるんじゃないかって。たぬき9号さん凍結のタロットデッキがタワー24枚のデッキなの。え？そんなわけないでしょお前。凍結タヤン @co.jp さん無職みたいなもんだよ。じゃあもう配信業ってこと？たぬき10号さん兵。あった。まあまあ、配信業なら、こじきっていう風に書くのか、アイスフォーだからね。配信業にしといてあげよう。これ配信業ならいいっしょ？こういうことよ。要するに。金ないのは、それ配信以外で利益なかったら、それは金ないわ。こういうことよ。要するに。凍結タヤン @co.jp さん配信と占いだよ。占いはよくわかんけども、配信業。たぬき10号さん配信業じゃないと思う。なんで？え？だって仕事してなくて配信で稼いでるって言うんだったら配信業やん。占いってそんな稼げるもんじゃない？凍結タヤン @co.jp さんそういうことだよ。うん。たぬき10号さん凍結は立派なアンダーバー。なんだよ、アンダーバー。凍結タヤン @co.jp さんわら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 。たぬき9号さん配信業、物乞い。パフティさん今回はー今回はーって毎回言って同情こうねわら。同情は買い取りやん。揉め事同情配信者言うて。なんか凍結フルボッコじゃない？お前、なんでそんなに嫌われてんの？まあ、配信業ならいいでしょ、そうやったら。たぬき10号さん凍結は本当にお金ないアピしてせびってる。たぬき2号さんしかもタロット引くところは見せないでたカードは動画インチキタロット詐欺師。それ言い過ぎじゃない？凍結タヤン @co.jp さん知らん。まあ。たぬき10号さん2号それな。なんでその凍結のアンチめっちゃ集まってる。凍結12号さん凍結の占いはさじ加減。さじ加減。凍結タヤン @co.jp さんめちゃくちゃ言われとるやんお前。なんでそれなのにこんな票数少ない。凍結タヤン @co.jp さんさじ加減わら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 。いやーえっぐ。聞いててえぐいもんなんか。凍結タヤン @co.jp さんはし西洋先生術もしとるけどわらわらわら。パフティさん嫌われてる理由同情配信。ああポンポンありがとうございます。たぬき10号さん凍結はハッタリ占い師って追加出たの前。ああどうも初めまして。匿名応援団長さん、はい、初めまして。いやまあハッタリ占い師でも本業なんでしょ。たぬき2号さん、うん、みんな被害者かアイテム大変せ思うような嘘泣きに同情した俺がアホだった。何金ない金ないとか同情配信とかって本当にやってんの。たぬき10号さん占い師って資格とかあるんですか。あー一応あるっちゃあるけど別にあの基本的にはなくてもできます。はい。凍結タヤン @co.jp さんあるよ。たぬき10号さんお金ないって泣いてるアピしてた。うん、まああのカードの読み方みたいなわけのわからん資格みたいなのはあるけど、俺は別にそれが正しいかどうかっていうのは微妙なとこだと思う。たぬき10号さん凍結は有資格者なんですか。それなら文句は言わないけど。いや資格関係ないからねタロットカードって。才能なしわら。うん、別にタロットカードって資格どうこう関係ないから、そもそも当たるかどうかわからないもんに資格を作ってる方がうさんくさいと俺は思いますけどね。こう言ったらあれかもしんないけど、
思わんだって。そんなもん、なんで当たるかも分かってないもんに。なんで当たるか、なったらいい。うん、なんで当たるか分からんもんにさ、資格がある時点でおかしいと思わない？もうめちゃくちゃ思うのよね。タロットカードなんてなんで当たるかとかっていうのもわかんないのに、その当たるロジックみたいなのをちゃんと勉強してるかどうかっていうね、資格だったらわかるけど、その科学的に解明もされてないし、なんで当たるかもよくわかってないのに、それに対して資格があるっていうの自体がナンセンスなのよ。さん、オンライン占い師の資格取るよ。たぬき10号さんで俺も凍結みたいにお金ないアピして泣いてみる。たぬき2号さん、ウクレレギターイラストタロットペンデュラム、どれも中途半端イベントのためだったんだろうな。たぬき12号さん、凍結はそもそも自分が見えてない。自分が見えてない。ボロカス言うやん、マジで。よいしょ、ちょっと待ってね。ちょっと今日の売り上げだけちょっと確認したいんで。凍結サイアン @co.jp さん、仕事するのにないと無理だからね。たぬき10号さん、いや、ないと無理とかっていうことないからね。別に法とかに触れないし、なくても。たぬき1号さん、凍結のことあんま知らんけど、相当ゴミなんだな、わら。うん。ちょっと待ってくださいね。それは、別にその、会社が金儲けのために、その、受講料取るためにやってるだけでしょ。うん。変なの売れてるわ。凍結サヤン @co.jp さん、 LINE 占い師するのにも資格いるよ。だからその資格っていうのが、そもそもその提携してんのよ、多分。 LINE 占い師でいる資格っていうのっていうのが、あ、それじゃないさ、普通にメインの仕事の方です。凍結って投票入れられちゃったもんな、あの真の巣に笑、うん、はい、すみません、ちょっと確認しました。まあ、微妙だな。うん。ああ、その資格自体が、その、LINE 占い師をしたい人からお金を取るための集金システムなだけなのよ。ああ。凍結サヤン @co.jp さん、分別にいいよ。うん。だから、その、ねえ、逆にね、おかしいと思わない？マッティさん、一個ずつ才能発揮できればまだしも、まだまだ何もできてないんすよね。そもそもの話で言うと、タロット占いに資格があるの自体おかしいと思ったことない？うん、なんでって思わない？だってそれ自体がなんで当たるかも分かってないし、そういう原理とかも全く分かってない中で、なんでそんなものがあるのかって、あれおかしいなぁみたいな感じで思わない？うん。それをおかしいと思わないんだったらもう何とも言えないけど。15さん、マフティが言ってることはもうプリント同じことだな。だからそういうことなのよ。だからそれは何かしらね、それで集金するためのシステムなのよ。たぬき2号さん、凍結これ見ろ、https://twitter.com/icloc444/status/14100395574642464046240。俺のツイート ?S=21。マフティさんですな、わら。はい、すいません。これ僕のツイートですね。はい、書きました。はい、なんで当たるかって研究もしてない人間がプロのタロットプロとかタロット占い師とか習ってんじゃねえよって書きました。はい、凍結サヤン @co.jp さん、あれだよ、そうそうそう、タロットの歴史でしょ。凍結サヤン @co.jp さん、はぁ、たぬき12号さん、凍結のアイテム反応擬音発生が共感性周知を与える。たぬき10号さん、ははい、書きました。まあ、俺より知識浅い人間がプロとか名乗ってんじゃねえよってね。いやね、昔ね、聞いたのよ。アレイスター・クロウリーって知ってる？みたいなのを。自称プロの人にね。は？知らないけどみたいな言われて。お前知らねえのって。占い師じゃないのって聞いた。占い師だけどみたいな言うから。
いや、お前、ねバッティさん、タロットに逃げるな、W ギターどこ行ったわら。まあ、俺とかはまあ、どっちか言うと、その、検証たとぬかきそう3いうの号でやっさん、てるふーは人間ふーだはか飛んらあれでだいけどけ、さ。ふーはふーん飛んでいけ、ありがとね、助かるよって。凍結タヤンアット CO.JP さん、タロットは昔、金持ちの遊びだったんだよ。ギターはしてるよ、いたまや、に。金持ちの遊びじゃなくてギャンブルでしたね。はい。そこは。金持ちの遊びとかじゃなくてギャンブルだったのたよ。ぬき2号さん、英語も書けない、読めないのに、勉強は草。たぬき10号さん、3丁目の凍結タヤン。だから、もともとはギャンブルに使われてたものを、どっかのおばちゃんがタロット占い、なんとかっていう人が、それで占いを始めたのがタロット占いの起源って言われてて、で、その後、なんだかな、ベルサイユ版かなんかができたのかな、ベルサイユかなんかどっかその辺で、もうちょっとまとめたものを作ったのよ。どこだったか忘れたけど、その辺ので、もう一段階、もう一段階ある。それがベルサイユ版って言われてるやつで、で、現代の形にしたのが、黄金の夜明け団っていう、ゴールデンドゥーンかなんかかな、英語で言うと。まあ、その魔術結社が、凍結ダあ、ヤそう、ンアッマルトセイユか。CO.JP さん、マルマルセイユセイ版ユね。版。たぬき12号さん、イラストレーターどこ行った。たぬき1号さん、ふーわふーわ飛んでいけ、ちょっとかわいいよな、わら。そたぬき10う。号さん、そう、たマルやん、セイ言ユわれて版まね。すやん、W 金持ちの遊まあ、びじそゃれのねえじ後ゃん、に、にわかオス。何？その黄金の夜明け凍団結たやのんアット CO.JP アレイスター・クローリーっさてん、いうイのラがストね、も書いてるよ。トートタロットっていう現代のタロットに 相当するものを作り上げたのよね。まあそれにはカバラ数秘術とか、まあ占星術とかね、まあエジプトのなんかとか、そのあとは聖書とかね、あと錬金術の要素を付け加えたのよ。で、現代版みたいなのになったっていう。そういう流れがあるのよ。だから今のものを作ったっていうのが、そのアレイスター・クローリーっていう人間なのよね。たぬき2号さん、凍結論破されてて、草ちゃんと一つのことくらいやりきれよ。マフティーさん、おめえがふわふわ飛んでいけよ、わらわらわら。何これ、凍結をいじめる枠じゃないからね、別に。凍結タヤンアット CO.JP さん、金持ちの遊びでギャンブルしてたんでしょ。まあ、ははい。じめは絵じゃであ、描いてたんだよ。そうなの？まあ、それはタロットカードになる前だけどね。言っ凍結て。タヤンアット CO.JP さん、そうだよ。それでタロットカードになる前の話だからね。た言っぬたきっ1て。号さん、マフティー騙されたんいいんか。だけどさ。凍結2。タロットカードになったのは、それを使って占いを始め、ある程度形を整えて占いを始めたなんかおばちゃん、なんとかっていうおばちゃんがいたから、それを、その流れでタロットカー凍ドに結なったっタてヤンアッ話トで。CO.JP さん、そうだよ。そうだよ。たぬき2号さん、必死すぎて痛い。まあいいけど。まあ、凍結も、あれじゃない？さすがにこれは かわいそうになってきたもたぬき1号さん、ピノコって有名なん。う。凍結タヤンアット CO.JP さんだから、逆位置は日本からできたから、海外のタロットカードリーダーは逆位置を読まないことが多い。まあ、はい。まあ、いいんじゃない？ キノコは一応結構有名だね。これは有名っていうか俺はよく知らないんだけど、なんかドス竜とかとトラブルになってたね。逆位置って日本からなの？んなことないでしょ、普通。マフティーさん、凍結はかわいそう、わらわら。凍結タヤンアット CO.JP さん、日知らん本かかっらだた。よ。逆
凍結タヤン @co.jp さん、はじめはなかったの逆位置。たぬき10号さん、もういいよ、凍結いいよ、痛いから。タロット逆位置日本とかで検索してもどこも出てこないんだけど、それ情報のソースってどっから？いや、わかんない。ちょっと俺それちょっと本当に気になるんだけど、どっから？たぬき12号さん、市場に振り回されるやつはタロット禁止。スノーさん、今日はもうネムネム。たぬき10号さん、メンブレのくせにタロットすんじゃねえよ。あー、眠いね。うん、たぬき26号さん、じゃあ凍結に1票入れる W キモすぎ、わらわらわら。キュウリタロットさん、こんばんは。コールドなのにエアコン買えません。エアコン、まあエアコン買えるだろお前、何使ってんだよ本当に。凍結飲料余計なこと言うからその情報っていうのもね、結構諸説あるみたいな感じでは書いてあるけどね。うん、キュウリタロットさん、お金ないよう。ん、いやでもそのね、元々のものでは、あの、逆位置を使ってなかった説はあるんだけど、そもそも、あの、co.jp さん、カバラは生命の木で、丸の横にある繋がってる線が22本あるから、そこに当て、アンダーバーテル。たぬき26号さん、カミツと同じくらい腹黒、わらわらわら。うん。まあ、僕も今見てるけどね。うるさいよ、凍結。うん、その辺は、なんか諸説あるみたいよ。僕もちょっと今気になって調べたんだけど、で、もともとはあの逆位置っていうのは、あ、花見鈴鹿です。ね、もはその何あったんだけど、まあ一説によると、え、何これって、今あのこれあの順位ですだいぶ変わりました。はい、え、何これって、奴隷のことですか？花光む、3右側の概要欄受ける。うん、一応概要欄はもともと設けてたんだけど。たぬき12号さん、凍結のカウンセリング枠ですよ。うん、いや、ちょっとね、凍結が出てきてちょっと暴れ出して大変なことになってるっていう感じですね。凍結サヤンアット CO.JP さんへ。まあ、なんか投票もクソもなくなってきてるんだけど。花光む、3ヤホヤホ。うん、まあ、一応調べたら、あの、逆位置はなかった説もあるし、まあ、一応その黄金の夜明け団っていうのでも、逆位置っていうのは出してたらしい。だから海外で逆位置がなかったっていうのは、あ、5353ですね。はい、うち。NG は5353です、数字で。うん、だから諸説はあるみたいなんだけど、まあ、その身内とか内部みたいな感じの中では、その逆位置を使ってないっていう試みがされてたっていう風な手紙とかは残ってるみたいですね。JP さん、愚者でもいいよ。ゼロからスタートンで。キュウリタロットさん、184。だから5353だ、言うとるやろ、本当に。ねえ、184とかじゃないから。あーね、それが止まらないのよ。ね、鼻水ね、それ。あ、言っちゃった。もうだってそんなもん止まらんだろ、お前。うん。そんなの。普通に
ゆうりタロットさん184凍結ちゃんがこんばんは言ってくれなかった。あね。たぬき26号さん、カミツ早くファンタでプリン1位にしてくれ。いや、止まらないのよ、それはね。凍結タヤンアット CO.JP さん、ブロックとかしないし。ヤッホーを。じゃあ、凍結側についてあげたらいいんじゃない？匿名応援団長さん、ポンポン。あ、ポンポンありがとうございます。しました。はい。じゃあもう、俺はもう、お手上げ、ちょっとかわいそうだなと思ったけど、だって、凍結もなんか若干言ってることおかしいもんだって、見てて。うん。んって思うことあるもん。うん。ちゃんと調べたんじゃなくて、なんか一個のことしか読まずにやってない？それ。なんかタロットの歴史もなんか逆位置なかったんだ、凍結タヤンアット CO.JP さん、知らない言われたら言いたくなるじゃん。うん。あー、そうね。そう。知らないって、だってそれ、だって情報的に間違ってるもんだって。日本発祥ってわけじゃないよ。海外からもともとあったって話よ。それは先生が間違ってるんでしょ、それは。うん。まあ、逆位置で読まない場合もあるんだけど、それっていうのはもともと逆位置がなかったんじゃなくて、まあ、一説ね。一説によると、一説によると、もうその、何？その、魔術結社内では、まあそういう風に逆位置を使わないやり方っていうのをやったっていう、情報も残ってるっていうだけで、一般向けには逆位置っていうのもありで出してたみたいなのよ。うん、ネットで探してみよう、お前、その情報。師匠の足でまといさん起きた。あ、おはよう、足でまとい。うん。そういう話よ。それは、ちゃんともう、調べた方がいいよ。誰かに言われたからって、丸々信じるんじゃなくて。花光、無、賛同して、うん、みんなでタヤンを叩いてるの。いや、叩いてる。俺は叩いてないよ。だから間違ってる情報で調べても出てこないから。JP さん、逆位置は海外使わないから読まないって言うてたけどね。ああ。まあ、それは知らんけど、うん。でも一応今調べたら、そういうのは出てこない。海外は読まない場合があるっていうのはあるっていうね。感じのことは出てきたけど。で27ピノコね、はい了解。それはだから間違ってんじゃない、その先生が。日本発祥ってわけじゃない。一応そのもともと公開してるので、逆位置もありのバージョンで公開してる。シカさん、チアリーダーをプレゼントしました。あ、チアリーダーありがとう。シカ、お疲れ。シカさん、チアリーダーをプレゼントしました。ありがとう。そんないいよ別に、その気にしなくて。シカさん、チアリーダーをプレゼントしました。花光、む、さん、遡ってみたけれど、タヤンってそんなに買い物してる。私、ツイッター繋がってるけれど。わからなくて。師匠の足でまといさん、タロット今度やってほしいな。アスタリスク、オメガ。たぬき2号さん、タロット勉強じゃなくて金儲けの勉強なんだろ。ちゃんと勉強しろよ。あーね、金ない、金ない言ってる割に、ピノコね。シカさん、カミツ、私に投票入れてよ。なんで？師匠の足でまといさん、タロットかといかって言ったらどっちがいい？あ、どっちもいらないです。今ちょっと忙しいんで、ちょっと無理無理。花光、む、さんへ。シカさん、名前ないのやだ。名前は、そうね。師匠の足でまといさんけ。うん。シカさん、名前ないのやだから、投票して。凍結タヤンアット CO.JP さん、ただ、ソードの5は奥の小さい人は逆に読む場合はある。たぬき1号さんしかなくて草わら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 。花光、む、さんはと飛んできたんだけれど、佐藤さん。佐藤さんって投票あったの？あったよ。一票だけ。花光、む、さん見せて。そのまま書いてるけど、はい、これ。一票だけあって。花光、む、さんわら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 。俺もどうしようかなと思ったけど、あったよ。たぬき一号さんしかざま。佐藤さん。凍結タヤンアット CO.JP さん、佐藤さん、わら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 。まあ、いっかと思って、でも入れる人いないと思うよとか言いながら、まあ一応入れたけど。じゃなくても投票されるの。別にいいよ。私に投票入れてください、誰か。
高血サヤン @co.jp さんどうしたの、うん、佐藤さんわらわらわら、はい、鹿さん無名は嫌です、わかんない、なんかたぬき2号さんこの枠キャプってツイートすんだろな、うん、花光無さん多分だけれどね、佐藤さんに投票したのウィザードだよ、わらわらわら、師匠の足手まといさん嫌いな人って名前挙げられてないって名誉なことでは、うん、あー、主家ね、たぬき1号さん主家とか無名嫌う要素ない、凍結サヤン @co.jp さん主家ちゃんに1票入れるね、あー、主家じゃ2票になったね、29号さん主家だけど主家1票入れてください、はいはい、匿名応援団長さんピノコリ遊戯品花光無サンウィザードは私に粘着してきたのって佐藤さん恨んでるからウィザードだな、わらわらわら、たぬき1号さん、かみつは立ち回りが鬼きしょいけどな、わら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 。シカさんありがとう、凍結。凍結たやん @co.jp さん、かわいいからって理由はあり。なしです、かわいいからっていうのは。シュカは、これ、シュランは入れとこうか。シュカ、シュカ、私はノンファミは入れるつもりないし、嫌いな人いないから入れられない。シュラン、凍結スキー。ビッチ、凍結タヤン @co.jp さん、ウキュ泣きゲイ、鹿さん入れていいんだよ、素直になって、たぬき1号さん、しかも M の押しまつけてるのに押しの枠全然見んけどな、わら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 、俺が書いちゃダメなんだ、シュナツさんは、ぜひね、理由とかね、あればね、シュカがこれね、嫌われてる理由とかあればね、言ってくださいよ、自分で書かないことにしてるんだった、つい書くところだった、危ない危ない、鹿さん M の押しって何、なんかそういう入れてくれみたいなゲームじゃないんだけどね。違うんだけどね。シュカさんわら。うん。まあなんかね、シュカの悪いところとかね、そういうところがあったらね、さん名誉、書いてください。たぬき1号さん、シュカちゃうねん、花光な。うん。花光な？うん。M の。花光、む、さん、私はプリン一択な。だからプリンに投票で。匿名応援団長さん、ピノコステリック。たぬき1号さん、凍結名前無駄に長いねん。シカさん、カミツは腹黒いけど好きだよ、わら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 。ピノコステリック。はい、ピノコに1票ね。はい、ありがとうございます。ピノコ。凍結タヤン @co.jp さん、長いんよ。たぬきさん号さん、こんばんは。あ、さん号さん、こんばんは。たぬき2号さん、かみつも凍結も波状してることに必死に心似た者同士か。うん。いやー、怖い怖い。シカさん、凍結かわいい、ずっと仲良くしたかったキュン。凍結タヤン @co.jp さん、花ちゃんと似た者同士なら喜んで。いやー、でも面白いからまた結構変わったと思うよ、うん、結構変わったと思う、花光無さん、それな、うん、いやー、なんか凍結タヤン @co.jp さん、シュカちゃん主義、やばい、こいつら気持ち悪い、全員ブロックしちゃう、シュカさん、上光、私の悪口言って、やばい、この3人すごいブロックしたい、なんか衝動に駆られるわ、シカさん喧嘩やるからマジで、凍結タヤン @co.jp さん、ブロックされちゃう、たぬき1号さん、かみつは枠に1回行っただけでフォローしてきて鬼きしょい、わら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 、うん悪口言うんだよ、たぬき2号さん、じゃあ凍結も反射アンダーバー追加か、シカさんアンダーバー、ビッチでしょ多分、シカさん893、花光無さん、お前よくいちいちそんなこと覚えてるんだな、すげえな、凍結タヤン @co.jp さん、かみつって読み上げられちゃうのね、うん、まあぜひともね、これあとね、まあ主家の悪いところ、主家の嫌われ要素っていうのをまあぜひね、コメントで書いていただければね、追加していくんでね、主家もこれランキングに入ってきたんでね、ぜひともお願いしますこれね、うん、
たぬき1号さんしかは M と磯六揉めたとき内容関係なく好き嫌いで磯六の擁護したからキモい。たぬき30号さんピノコが嫌い。鹿さん一票私だけどな。わかんない。それたぬきだからわかんない。ピノ、30号たぬき、ピノコね。了解っす。花光、無、三佐藤さん消せない。佐藤さん配信者じゃないんだよね。佐藤さん消せない。たぬき1号さんちかな。あったから。ちゃうねん。鹿さん M 様くどいてきたのにくどかれたとか言ってるから鬼きしょいから無理。消せない。それ一回投票されたものは消せない。凍結サヤンアット CO.jp さんこれいつまでやるの？配信者応援ランキング終わるまでですね。鹿さん1号 M 様やめて。花蜜、無、サンソンナー、コート、バックコート。鹿さんお前の用語いねえから。鹿さん用語いねえから。たぬき1号さん本質問題やねん、バイアスや。たぬき31号さん、ピノコ決めつけひどい。ピノコ決めつけひどいね。はい、31号もピノコね。はい、了解了解。たぬき1号さん、一貫性ないねんしか。31号を、ピノコに、で、決めつけひどいね。匿名応援団長さんピノコに一票自己中。はいはいはい、自己中ね。鹿さん本質問題なんか知らんしバイアスで決めて何が悪いねん知るか。自己中13。凍結タヤンアット CO.jp さん大手より上によるシカさん押したいやつ押すやろ普通。たぬき1号さんいちいち加担してくんな人の揉め事にドブス。すごい、すごい戦いが始まってる。なんかなんの戦いやねんマジで。たぬき1号さんちかなあちかなあ言うとけじわくで。いやー、なかなかね、えぐい戦いになってきたのかな。鹿さん加担して何が悪いねん、お前のあくまで主観でもの加担なかすが。たぬき10号さん加密は反射とかアンダーバー否定しないんだね。鹿さん悪い要素どうぞ。花蜜、無、三死ねよ。いやー怖い。死ねよとかで出した。鹿さんバイアスで加担して問題本質で加担しないのが何が悪いねんかす。いや、わかんないけどよく。たぬき1号さんバイアス加減から本質捉えるんやろが、お前の主観じゃ意味ないねん。凍結タヤンアット CO.jp さん本赤で言えない可愛いタヌキさんに言うたとこで。タヌキ2号さんのんファミ落ちたな。鹿さん私の主観じゃないの当たり前なんだけど、お前の主観でもの言ってんねんけど。鹿さんどうした1号。はぁ、たぬき1号さん外役やからブロックしたんじゃ鬼ぐしゅ。たぬき1号さん二度と現れんなクソ&クソしか。
鹿さん私のコメント見える時点でブロック解除してるくねそれ。誰か知らんし。花光むさん何これ。いやわかんないです。凍結タヤンアット CO.JP さんこれ誰の枠なん。いや僕ですけど、何か。いやなんか戦ってんなー思って見てました。こいつら嵐かなーと思いながら見てました。鹿さん知らん、1号が噛みついてきてるから。まあ、凍結から嵐かなーと思って見てました。たぬき1号さんちかなーちかなー必死そうわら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 。凍結タヤンアット CO.JP さん、いや別に来てもいいけどさ。あ、まあ、はい、ピノコ嫌いに1票ね。ありがとうございます。匿名応援団長さん、ピノコが嫌いに1票。ピノコ上がりましたね、これね。なんか喧嘩してんなぁと思ってますけど、まあ別に俺串出す必要もねえかなぁと思って。たぬき32号さん、9番のピゼロコに1票応援。32ね。鹿さん、あれ問題本質から逃げてますけど、わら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 。たぬき1号さん、いや嫌いな部分へ行ってたやん、ブレブレ装置かわら。はい、昨日、3今日も散々の日だった。いや俺は今が散々かもしれないけどねこれめっちゃ喧嘩しとるやんと思いながら見てるけど、はい、ロムってる方ね、あの投票の方お願いします。ね、タヌキで1票、生 ID で1票、あとね、なんだ、あのポンポン、無料ポンポン3つでね、匿名で書いていただけたら1票。最近怒られて叩かれてしばかれて呼び出されてボコられて泣かされて凍結タヤンアット CO.JP さん、荒れるの分かってしとるやろうて。うん、いや昨日まで荒れてなかったんだけどね。まあ、楽しくやってたんだけど。たぬき1号さん、便乗か擁護したい気持ちか知らんけど、くんなかつ&ぶつ。別にいいけどね、荒れたら荒れたで、まあしゃあないや。何、その何があったの、その、まあ後で話聞くよ、ちょっと凍結タヤンアット CO.JP さん、スノーくんはいないの。え、いるやん普通に。あ、スノーは入ってない。応援団長さん10倍、ポンポン。あ、違う違う、多分ランキングにってことだと思う。スノーはランキング入ってない。鹿さんだからそれが何が悪いんか。あー、ポンポンありがとうございます。ランキングいないです。スノーは入ってないです。はい。あ、33号はピノコでいいんだよね。はい。鹿さん1号弱い。匿名応援団長さん、ポンポンを3個プレゼントしました。スノー、3ランキング、誰も入れてくれないね。ピノコに1票。凍結タヤンアット CO.JP さん、入っとこうよ。たぬき1号さん、外役が来るわくちゃうんじゃ、下がれクソシカ。シカさん、凍結と私で、シカ辞表入れたよ。たぬき2号さん、凍結アラスナ帰れもう喧嘩だな。いや本当ありがとうございます。本当ポンポンとかね、いろいろ投げていただいて。どうなってんこれ。鹿さん、悪害扱いする前に言った本人が問題本質から逃げないでもらっていいですか。花光むさん、お前も荒らしてるの分かってる凍結タヤンアット CO.JP さん、マジで匿名だからって好き勝手言いやがって、わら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 。たぬき1号さん、悪害じゃなくて害悪な、わらわらわら。凍結タヤンアット CO.JP さん、笑うじゃん、わらわらわら。たぬき2号さん、何スノー巻き込もうとしとんねん、本当のクズだな。スノーさん、頭悪そうな、アンチコメ多くて草わら。まあ俺にはもうなんかどっちが頭悪いかもよくわかんないよ何やってんだろうこの人たちみたいな感じで上から眺めてる人みたいになってんだけど、この人たち何やってんだろうみたいな、そんなイメージ。凍結タヤンアット CO.JP さん、わらわらわら。スノー3杯、これでタヌキの視線釘付け。鹿さん、揚げ足取りじゃなくて問題本質からお願いします。そろそろ飽きそうです。
お願いなので人のバイアスで文句言うならあなたの言った問題本質でお願いします。まあちなみに俺擁護してくれて頼んだ覚えないんだけどね。そもそも鹿が嫌いな理由家言うから書いたらピキリ出したわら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 。それはお前悲しかったんだろ、お前嫌いなとこ言われて。嫌いなとこなんてないよって女は言ってほしいのよ。多分知らんけど鹿さんピキってないです。はい、ピキってないですね。まあじゃあそれでいいです。それでいいです。じゃあそれでいいんじゃないですか。そしたら弱がらない。スノー3、俺の擁護は誰からもされたことない。マジ目覚めそう。目覚めたらどうなるんですか。狸1号さんちかなーちかなーがちれっそう。狸34号さんしかは寝てる。56に騎乗位したのに56に本命にしてもらえないから嫌い。狸2号さん女って毎日生理なのか。スノー3アンダーバー感じちゃう。そう、3はあー凍結カヤンアット CO.JP さんわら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 。34号、それ俺刺しに来とるやん。飛ばしていい、お前のせいだよ。めちゃくちゃ俺刺しに来とるやん。わらわらわら。本当にぶっ飛ばすんですか。どうぞやってみたら。凍結タヤンアット CO.JP さん56のとこに書くの。書かないけど。たぬき34号さん辛辣でごめんね。うん、34号強いなぁ。凍結タヤンアット CO.JP さんわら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 。パフティさん凍結は毎日整理。毎日整理。たかさんそれ自爆でも言われるんだけど。スノー、3イヤーリコーぶってるけどバカ丸見えのヤッコフワッチ多すぎて面白いねえわら、うん、すごいな。スノー、3お前はいつでもゴミ。凍結タヤンアット CO.JP さんマフも毎日整理だろ。でも鼻水あれでしょ、なんでこんなもんに私金使ったんだろう思って反省したでしょ多分。萌えプリンに、いや萌えプリン上位1位にする言うて、あ思ってないんだ。鹿さん噛みつきのを酔っ払ってたから。俺だったらめちゃくちゃ思うよ、なんで投げたんだろうって後で思うと思う。絶対意味ねえだろって。花光無さん嫌いなもんは嫌い。そうね、うん、あなんか多分ね賢者タイム入ってるんじゃないみたいな話をしてたのよ、うん、これトーケツタヤンアット CO.JP さんアスタリスクオメガバックコートイコール3スノー3位ソロク1個リークしてあげよっか。何からまあ、リークはまあ聞くけど、面白い話？花光無さんただいま思ったのは自分から関わらないって決めたのにプリンに無料でも有料でも投票したの後悔。後悔しとんやんけ。凍結タヤンアット CO.JP さん1位と2位に運命感じるね、うん、スノーさんマフティ6月にある女性と付き合ったけど3日で捨てられたんやで、わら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 。3日で、ああ花太郎。ポマンさんポンポンを3個プレゼントしました。多分花太郎でしょそれ。3と6のせいでほんと非常意したのに本命にもらえないやつってめっちゃ言われるんだけど最近。ポンポンありがとうございます。花太郎じゃないのそれ。鹿さん舐めてんのわら。舐めてないです。マフティさん花太郎ねわらわら、うん、凍結タヤンアット CO.JP さん花太郎ちゃんも怖かったかもね。それねあのね俺花太郎がいるときにマフティがコラボ上がってきて、たぬき34号さんじゃあ寝てる56に騎乗位しなければよかったのにね。うん、そう花太郎がいるときにコラボ上がってきてマフティと話したもん。凍結タヤンアット CO.JP さんそんだけら愛されてその次の日にあの別れたって聞いた。スノーさん面白いのがさん花太郎ちゃんその話を続きは裏で。ああ了解了解。鹿さんいろいろその前にあったんだよ。カスが
花光む、さん、マフティーは花太郎ちゃんに一日で捨てられてます。夢ならばどれほど良かったでしょう、いまだにあなたのことを夢に見る。マフティーさん、そうそう、わらわら。花光む、さん、三日も持ってません、W。花光む、さんな、わらわらわら。凍結サヤンアット CO.JP さんく。何枠やねん、これもう。たぬき34号さんしかの言う、その前にいろいろってパイパイ触られた程度のことだったじゃん、わらわら。スノー、さん、そこでもっと面白いのがさ、W またプリンが出てくんだよ、わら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 。それも知ってる、多分。花光む、さん、花太郎ちゃん直々に聞きました。たぬき35号さん、色々、あー、これね、あの、嫌いなやつランキングなんでね。パラ、シカさん、それ以外にも、イソロクにも言ってないから黙れ。これね、嫌いなやつランキングなんでね、ぜひ投票お願いします。これ、シュカに投票でも全然いいんでね。あの、全然投票お願いします、これね。マジかわら。たぬき34号さん、主夏とに黙ってほしいなら、まずお前が黙ったら、わら、鹿さん投票お願いします。なんだろう、この喧嘩。鹿さん34号入れろよ。スノーさんで、その子の対応に困った花太郎がさ、その話を了解了解、続きは裏でね。34、35はまだ入れれるからね、まあ、好きな人に入れてね。師匠の足でまといさんは、スノーキュン、キャッキャッ。あ、足でまといはスノーに入れるってこと？はい、スノー1票ね、じゃあ。マフティーさん、へへへ。そうそう。多分入れないし。スノーキャッキャ。あ、違うの？師匠の足でまといさんは。はいはい。スノー、サンゴミしかいねえわ、ここ。シカさん、スノーに入れます。スノー1票ね。凍結カヤンアット CO.JP さん、う。なっちゃんさん10倍、しんのすけに3票、しんのすけに、そう、1票しか入れれねえから、しんのすけ9ね、さんなっちゃん、わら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 、1票しか入れれねえから、それポンポン3つで1個だから。凍結かやん @co.jp さん、わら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 、書いてこう。なっちゃんさん、はなちゃん、アスタリスクさん、バックコートアスタリスク9。あとな、あ、自分で書くのやめるんだった。あ、自分で書いちゃダメなんだった。自分で書くのやめるんだった。忘れてた。シカさん、わら。スノー、サン、俺のゼロ汚したやっこだれ。イソロクの女、ドンファミ、じゃあいいっす。そうね。シカさん、わらわらわら。凍結タヤン @co.jp さん、あははは。たぬき34号さん、イソロクのせいでほんと、騎乗位したのに本命にもらえないやつってめっちゃ言われるし、夏に1票入れればいいの。1票ね、はい。ゆりこちゃんさん、じゃあ私はしのすけ1票。たぬき36号さん、シカとかマジゴミだよな。シカさん、よろしくお願いします。シュカが3ね。で、しんのすけにも1票、ね。36号も入れて。36? 花光む、3、私もサブ持ってくれば票入れられるの。あ、ね、あ、いいよ。狸36号さん、シカとかマジしね、凍結タヤン @co.jp さん、何だこの投票、わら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 。シカさん、いけいけ。たぬき34号さん、シカお礼ぐらい言いなさい。まあ、シュカは、まあ、直々に俺が書いてあげようか。仕方ないから。ね。これ4票にもなったら、ちょっと書いてないと格好悪いから。仕事するな。うん。俺が書いとこう。スノー、サン36号、お前のオンファミになんてこと言うんだよ。メンヘラ。舐めてる。粘着。たぬき34号さん、いいんだよ、シュカチュッチュ。ライン、しつこい。あと何？ヨバイマ。さん、それマジでお前の個人じゃん。師匠の足でまといさん、いっそじきじきわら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 。凍結タヤン @co.jp さん、わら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 。シカさん、わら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 。LINE しつこいけしといてあげようか。父
師匠の足手まといさんへ、でも磯から触ってきたって、あれ、凍結かやん @co.jp さんやったね、わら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 。しんのすけに一票。ゆりこちゃんさん、僕は、しんのすけに一票。お前一票入れたやんけ、今。うん、殺すぞ、お前。ほんとに。ブロックすんぞ、マジで。画像変えたからってお前違う人になると思うね。なんでちょっとしんのすけはマイナス1票します。これはもうこれ不正だ、これゆりこちゃんさん字だよ。こいつ不正しようとしたんで1票減らしとくわ、腹立つから。ゆりこちゃんさん嫌だ。ゆりこちゃんさんポンポンをプレゼントしました。うん、はいはい、嘘嘘、ちゃんと追加しとくか。はいはい。シカさんラインしつこいって何？送ってくるのそっちなのによく言うよね。もうブロックすんぞマジで。たぬき37号さんピノコに1票お願いします。転着。師匠の足手まといさん、何回その個人的意見が反映されてきてる、わらわらわら。いや反映してない、一回も反映してないよ。アット CO.JP さん、不正ってもうもう花火で3秒とかわらわらわら。いや不正じゃないもんそれ。たぬき34号さん、生きってミュートにせず本名がバレた子にも入れたかったのにな、うん、あ、なるほどね。シカさんすみませんでした。シカさん土下座します、裸付きで。ああ電話中に言うと外したら本名。ヌキ1号さん土下座しろクソシカ。花道む、さんとりあえず佐藤さんいたのじわる。アベピさん10倍、僕はまだ入れてませんよ。はい、何どうせしんのすけでしょ。しんのすけ1票ね。しんのすけ1票ね。シカさん土下座は893でもしねえって決めてんだよ。たぬき38号さん、わらわらわら。うん、アベピさんホトケッティでおにゃ。はいはい。あ、俺ね、俺3票なの？じゃあ、はいはい、スノー334号てめえまさか。シカさんねえ、メンヘラではないんだけど。ここね、華やこしちゃった俺。ビッチメンヘラ粘着4倍、こんな感じでしょ。シカさんスノーを投票できて私は嬉しい。少しくらい名前言っててほしいし。花光む、三佐藤さん1票引いて、私に投票じゃダメ。安倍さん、まあ、一応投票あったからね。たぬき39号さん、スノー1票がちこい怖い。スノー1票がちこい怖い。はい、うん、スノーよかったね、画面に登場できるよこれ。たぬき34号さん、スノー参りました2回目。わらわら、アベピさん佐藤さん。スノー、3位ソロクより票が入ってたら首くくるか。スノー、334号、やっぱてめえええかあ。師匠の足手まといさんへ、くくるの、ふり。ガチ恋怖い。花光、む、三そうなの、佐藤さんがなぜかランクイン。たぬき38号さん、スノーがちこい怖い。たぬき1号さん、過密居座っててそう。たぬき34号さん、スノー俺たち11日目だね。ああ、ポンポンありがとう。スノーさん、何かゴミいっぱい意識が滑っちゃうけど、あのさ、プリンさ、マフティーと終わったんじゃないの？いまだに婚約者ポジションで慰謝料請求ってどういうこと？お前やばいぞ。匿名応援団長さん、ポンポンを3個プレゼントしました。アベピさん、なぜだ？バラ。たぬき1号さん抜ける言うたなら早落ちろや。凍結かやん @co.jp さん、わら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 。スノー、334号末永く頼むな、わら。いや、今プリンいないです。プリン今コメントに、はい、今プリンといないです。プリンいないです。WWW ブロックされてる、わらわらわら。今日夕方ぐらいはいたけど、今いないです。はい。師匠の足手まといさん、私も仲間に入れて3人で末永くよろしくね、スラッシュ。まあ今日はこれで終わるか。3倍の主観的意見な。うん、今日これで終わるか、ちょっと。凍結かやん @co.jp
さんわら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 わぐら。だぐだ度がもうマフティーさん的激しすには多ぎ分いて。ねえな。スノー、賛同せ聞いてるよ。シカさんてかぶっちゃけ嫌いなやついない。匿名応援団長さん、あ、ポンポンありがとうございます。プレゼントしました。はい。ああ、でも12時回るまでちょっとやりたいね。12時回って12時半には終わるか。ね、そんくらいだいたい。12時回ってから30分間だけやるか。たぬき34号さん56お前 WWW なに疲れてんの。あ、でもこれなんか嫌いなやつランキングっていうかコメント大乱闘や。たぬき35号さん24時過ぎたらまたポンポン投げれるから頼まい。了解了解。花光む3位ソ6楽しい配信ありがとう。ちかさやんちゃんなっちゃんまたね。アスタリスクオメガアスタリスクマグちかさん M 様登場お願いします。ぴょまえらスノー、3機能もマフティと通話しながら見てたんでしょ。わら。シカさん、カミツお疲れ。凍結タヤン @co.jp さん、ハナちゃん、またねい、う、う。タヌキ1号さん、下はボケ。うん。いやー。凍結タヤン @co.jp さん、結婚したらいいのに。花光む、さんあ、1号も2号もお疲れご苦労。凍結タヤン @co.jp さんもういっそ。さぬき1号さん、ちか&ちかが。はい。マフティさん、昨日は誰と通話してたか忘れた。ちかさん、ちかなんか言わんしな。いや、多分滑舌が悪いからだと思いますけど。はい、普通に滑舌が悪いから。シカさん風思うんですけど、スノー、3キモイぞお前ら、 W バカップルわら。うん。夢ならばどれほど良かったでしょう。今だにあなたの心を夢に見る。マフティさん、昨日は覚えてないがちで。いや、覚えてないとか怖い。スノー、三種化が一番可愛い俺の癒し屋。凍結タヤン @co.jp さんだから、もう、マフとプリン結婚したらいいよ。柿みたいなマフの体のためにもいいやろうて。師匠の足でまといさん、はい。シカさん、スノー結婚する。ホテル代払うよ。よかったやん。おめでとう。スノー、サンホテル代泊、さわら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 。シカさん、わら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 。凍結タヤン @co.jp さん、お腹すいた。ありがとうございます。はい。この時間にお腹すいて飯食ったただのデブだからね。師匠の足でまといさん、シカちゃんはイソロクでしょ。コートオメガバックコート。いやー、おめでとうございます、本当に。よかったと思いますよ、僕。はい。おめでとうございます。なっちゃんさん有料なので、仏っぴにも一票。鹿さん、イソロクの性的上移動たらこうたら言われるから無理。うん、師匠の足でまといさん、お休み。いやー、おめでとうございます。スノー、3のち1週間か、次何しよっか。何するかなー。凍結タヤン @co.jp さん、わかってるよ。出ようか思って見に来たらうっかり長いしたわ。うん。そうか。師匠の足でまといさん、スノーキュンの良いところランキング、アスタリスクオメガ簡単譜。スノーさん、凍結ずっと戦ってたねわら。なっちゃんさん聞いてんの、バックコートアンダーバーコート。うん、いやもうなっちゃんもうあれしたから、いいよ、もうやっとるやん、お前だって投票。はぁ、なんで今日にかけて、今日はこんなあの鬱陶しいやつばっかり集まってくるの、すごい不思議。
めちゃくちゃうざいやつばっかりすごい集まってくるんだけど。なんでだろう。スノー、サンマジ、イケボいただいていいんすか。シカさん私含まれんの。ガッチャンさんほんとだねー。いやー、ねえ、ちょっと疲れた。師匠の足手まといさんじゃあ私の中のスノーキュンの良いところランキングを個人的に作成する、スラッシュ。シカさんいただいていいです、スラッシュスラッシュアンド。マフティーさん凍結はいつも何かと戦って受けるサイヤ人わら、うん、スノー、サンイソロクサアーアーアン私を抱いてええええタヌキ1号さんしかお前いい加減にせえよ、まあ、いいよ、うん、さすがにもうね疲れるわスノー、サンテメイが凍結叩くのは違うだろゴミ勘違いすんななっちゃんさんありがとうまだ言われてないですシカさんイソロクサアーアン私を抱いてもう抱いてたか。いや、お前抱いたっていうか、お前には抱かれた感はあるけどな。師匠の足手まといさん、足手まといがいつでも抱くよ、スラッシュ。国名応援団長さん、ポンポンを3個プレゼントしました。マフティーさん、ウェヘヘワラ。怖いな。スノー、サンマフティー、記名わらわら。凍結タヤン @co.jp さん頑張って戦ったわ。うーん。マフティーさん浦島太郎頑張ってね。たぬき1号さんこちとらもう折り合いついとんのじゃ。なっちゃんさんいいな私なんか汚い無理って断られたのに。そんなんあったっけ？ちょっとわかんない。わかんない、ちょっと。うん、ちょっと覚えてない。うん、ちょっと、ね、忘れちゃった。シュナツさんは、スノー、サンオー、後一週間くらいでまた蒸発すると思うからお前にも平和来るかもな。うん。匿名応援団長さん、ポンポンを3個プレゼントしました。あ、ポンポン、ありがとうございます。はい。12時回るとちょっと忙しいタイムになるのかな、多分ね。あ、今まだ暇だから大丈夫。匿名応援団長さん、ポンポンを3個プレゼントしました。ありがとうございます。はい、ポンポンありがとうございます。ややこしいや。凍結タヤン @co.jp さん、次2人が喧嘩するときは巻き込まないでね。たぬき40号さん、こんばんは。マフティーさん、そうなの。ありがとう。スノー、さん喜んでるやん、わら。うん。師匠の足手まといさん、ありがとう、わらわらわら。ありがとう。たぬき40号さん、マーベリックで。てマーベリック。40号、マーベリックね。ああ、40号。なっちゃんさんいたのね、おかまふちゃん。マーベリックが2。で、マーベリックがまた…シカさん知らない名前いっぱい。でももう2票だったら入らない時あるからね。マフティーさんいたわよ。スノー、さん凍結は他にも揉め事抱えてるみたいだし大変だね。ガッチャンさん、マーベリッピさんいい人やのに。はぁ、あ…いや…言われましても。凍結タヤン @co.jp さんへ、抱えてないよ。抱えてないらしいですけれども。スノー、サンローマ。あ、言ってらん。凍結タヤン @co.jp さん何揉めてるの。わかんないっす。マッキーさん凍結は揉め事集めてるだけわら。凍結タヤン @co.jp さん知らない。
凍結サヤン@co.jp さんバカ野郎、褒め事持ってきたのマフだろうて。はぁ、あ。ナンシーなんかこれ身内ゲームかを発動させるかな。ほんと。凍結サヤン @co.jp さん今それ以外に揉めてないし、終わったでしょ。たぬき1号さんごめんないソロク、ちょい熱くなって。鹿さんなんか私来る前に揉めてたの。え？いやまあ別にいいけどさ、俺は何でも。たぬき1号さんこいつが噛みついてきたから。いやいいよいいよ別にそれは。マフティーさん揉め事がおやつ凍結はわら。やれやれ。まあ一応これから30分だけやるかな。うん。ラス3です。うん。まあ別に、まあ、ちょっとぐらい揉め事があってもね、あのそれはあれだから。凍結サヤン @co.jp さんマフはわしを揉め事配信者に巻き添えしたいらしい。ふーん。凍結サヤン @co.jp さんそろそろ解放して。あ、うん、そうなんですね。でもそうなんですねとしか言えねえだろお前。そんなもんどうせじゃない。凍結サヤン @co.jp さんめんどくさいから。いやそりゃねえ、ここで言われてもね別に、まあ、どこで言ってもそうかもしんないけど、言ったとこでじゃない。そんなの自分が解放されるように動けばいいだけの話で。凍結タヤン @co.jp さん個人的に話したくないごめん。うん。磯丹、マフティーさんまあそれだったら頑張れわら。うん。バニー、バニー、さん、10倍。マフぶっちぎってるやん。www マフに2票でお願いします。あ、了解です、了解です。マフに2票、ね。たぬき1号さん凍結図書夏来てからあれ出したな。そう、それは間違いないね。うん。マフ2票。マフ90、あと1票、100だ。99。いやぁ。凍結タヤン @co.jp さんおめえらマジで好き放題言いやがってわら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 。まあいいや、一部事実もあったんだし。ね。さん凍結はイラストもギターもクソだしな。イラストだったら足でまとい先生習えばいいよね。マフティーさんなんか決めろ。足でまとい先生習ったらめっちゃ上手くなるから。たぬき1号さんでも可愛らしいやんけ声が。凍結タヤン @co.jp さんクソで結構コケコッコー。足でま先生に習い。凍結タヤン @co.jp さんごめん、寒かった。ペイサオニ、ミサキ、自分推しさん、ポンポン。あ、ポンポンありがとうございます。うん。
ーさん凍結アンダーバー声は可愛かったよわらわら。マフティーさん愛に。え？あ、そういうこと？あ、すいません、なんかお邪魔しました。そういう感じの、あれ？凍結タヤンアット CO.JP さん。凍結タヤンアット CO.JP さん。いやまあ別にあの攻めたりはとかはないから全然ね、いいと思いますよ、まあ個人の自由なんで、ね、co.jp さん何がだ個人の自由だと思いますんで、私別に悪いとかそういうのはないと思います。ファニーファニー、はい、3WWW マフティー誰にでも絡むスタイルにいつからなったんわらわら。凍結タヤンアット co.jp さんふざけるなわらわらわら。いやまあ、あの別にあのいいと思いますよ、凍結タヤンアット CO.JP さん巻き込むな。いや凍結タヤンアット CO.JP さんは誰も責めてないと思うんでね、まあ、いいんじゃないですかね、はい、凍結タヤンアット CO.JP さんも大マジでキラー。今マフティさん特にいつからとかないっすわらわら。やれ。まあ、もしよかったらね、あの、投票の方お願いします。まあ、この空気で投票っていうのもなんか、凍結タヤンアット CO.JP さんは、あれな感じになるかもしれないですけど。マフティさん、アン、W、アン、W、アン、W、アン、わら。マニー、バニー、サン、W、なるほどわら。まあ、今日はもうね、僕もあの、ぶっちゃけ諦めてるんで、さすがに。凍結タヤンアット CO.JP さん、キモエグ。まあでもね、あの別に悪いことじゃないと思いますんでね、僕ね、全然それは、ね、凍結タヤンアット CO.JP さん、まあ誰と誰がエロイプしようが何しようがあまり知ったことないっていうか、はい、そんな感じかな。凍結タヤンアット CO.JP さんしてねえわ。凍結タヤンアット CO.JP さんしねえわ。マッティさん凍結の声可愛かったよ W アンアンわら。凍結タヤンアット CO.JP さん安売りしねえわ。凍結タヤンアット CO.JP さん、キモ安売りっていうかタダだったまあタダより高いもんはないっていうからね、まあそういうのもあるかもしれないね、凍結タヤンアット CO.JP さん、ソース持ってこいよ。シカさん仮にそんなことしてたとしてもこんなこと言うマフティーがキモい、マフティーさんただでしたわらわらわら凍結タヤンアット CO.JP さんしてない。そうなんですね。いやまあ別にどっちでもいいじゃ、どっちでもいい言うほどそんな興味がない、はい、別にど いいんじゃない、下なら下で、責められるようなことじゃないからね、いいと思いますよ、はい。凍結タヤンアット CO.JP さんしてねえから、ああまあそうなんですね。凍結タヤンアット CO.JP さん、エロなんちゃらと書き名は好きな人とエッチしかしない。シカさんしてないならなおさら妄想癖のマフティーがキモい。マフティーさん回してないってことでいいよわら。凍結タヤンアット CO.JP さん、エチチも子供作るためのものでしょ。
すごいな。いやまあいいんだ凍けど結ね。サヤンアット CO.JP どっさん、ちで簡も。単にするものじゃない。そうなんすね。いや、マジすごいっす、それは。いいと思います。鹿さんなんかごめんね。凍結サヤンアット CO.JP さんは死は一生添い遂げたい人としかしない。マフティーさん、こういう時女性有利だなわら。女性有利なんですか？ちょっと僕にはよくわかんないですけど。まあ、何がどうとか別に言わないけれどね。そうなんだね。凍結タヤンアット CO.JP さん、好きな人としかしないもん。いやまあそうなんですね。すごいっす。バニー、三位ソロクさんの返し瓦。いや、こんなんどうせ言うの？他に。すごい水が言いようない何？いや、そうなんだなーと思って、すごいなーっマフティーさん、凍結が低層を保って受けるわら。て。たぬき34号さん、寝てても勃起する56が節操ないみたいに言うなや。いやー、なんか、これ遠回しに主カディバスニー、か受けなっ止めてようがないですからね。言ってること凍が結主サカヤにンアットも CO.JP ぶっ刺さっさてんんのへ。かなーって。鹿さん、イソロクの枠なのにイソロクが嫌いっていう人いるんだね。それいるんじゃない？てかまあ明らかでネタで入れたような感じではあったけど、まあ嫌いなんたでぬしきょ34号さん、シュカシュキシュキー。う。じゃマフあまあティーさん、大体女性が有利にいいなけりどますね、わら。ね。いや、なってんの？これ有利に。わかんない これは今、誰が有利なのかっていうのは俺よくわからんけどさ。そんなに俺別に凍結有利みたいに見えない。バニー、3これ有利とかあるの？この会話わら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 。わからん。バニー、3位ソロク3、それですわら。凍結タヤンアット CO.JP さん、私、マフとしてないから。変な妄想やめて。いや、主家にぶっ刺しに行ってるなーと思って聞いてたんだけどね、俺は。凍結タヤンアット CO.JP さんへ。マフティーさん、まあ俺が有利でしょわら。たぬき34号さん、マフティー以外、全員眠くて何言ってんのかわかんなくなってるからね。鹿さん、私なの。いや、まあ、気づいてないならいいか、よかったわ。ね。気づいてないならいいんだ、別に。それに気づいてなかったらね、何言われててもね、皮肉とか言ってても気づかないやつっているやん。そういうのでいいと思う。ってことでしょ？まあ、気づかぬが花みたいなとこあるからね。まあいいと思います。
未だにあなたのことを夢に見る。もういい。たぬき41号さん、クソつまらん大手のマネ配信、とかそうつ。そうなんだね。たぬき34号さん、バリバリぐしゃぐしゃバキバキ、ごくん言って寝るから。それあれやん、あれのやつやん。何？名前のない怪物やんけ、お前それ。そう。大手の真似っていうか、これ俺が始めたんだけどね、そもそも。これ、まあ、知らずに言ってるんだろうけど、この嫌いなやつランキングの配信って、そもそも俺が始めたやつだから。昔ね。大元俺だからね、これ。知らずに言ってるんだろうけど。鹿さんにコナマ時代。違う違う違う、ふわっちの最初の頃、始めたの俺だから。昔の、孫子とかだったら昔いた、アイラとかも知ってんじゃないのかな。まあ、アイラ知ってるかどうかわからんけど、孫子とかだったら知ってんじゃない。これ始めたの俺だからね。大手の真似っていうか、大手が俺の真似したんだから。多分一番最初に真似したのが孫子なのよ。@co.jp さん、前に誰かやってたの、磯丹屋短歌。ずっと鹿前よ、崎1号さんキャスでよく見かけたな、こういうの昔。まあ別に真似しようが何しようが、そんなもん一つのネタだからさ、別にいいんだけど、真似っていうのはまあ違うかなと思うよ。始めた人間俺なんだから、真似もクソもないでしょ。まあ知らずに言ってるんだろうなとは思うけど。で、これ俺がやりだして、孫子がまたそれをやりだして、で、TJ かなんかが始めたのよ。まあ、ふわっちではね。まあ、昔からやっぱランキングとかみんな好きだからね。知らない？ ふわっちで一番最初に始めたのはこれ俺よ。ちなみにタロット占いもふわっちで一番最初に始めたの俺だからね。やっぱそういう歴史を知るべきだと思うね。そういうのを語るんだったら。だから高血もう多脇ヤがン甘いのよ。@co.jp さん、お腹すいた。ああ、お疲れ様です。なんか食べたらいいと思います。もう、それ以外言いようがないんだけどね。まあ、TJ ってや、TJ かなんかパクったかたどうぬきかは1別号としさてん、ね。凍結カマチョ、草。パクったっていうのとか、それ見てやったんが自分で考えついたんかっていうのは別問題として、一番最初にやったのは俺だから。孫子とかもでも覚えてんじゃないかな、俺昔それやってたの。その時は孫子とかとよく絡み合ったかな。
たぬき1号さん、明日何時から？明日はちょっとまあ一応早めには撮るつもりではあるんですけど。生理キャラですわら。生理キャラね。シカさん嫌いなランキング終わったら性格悪そうランキングしてほしい。ああ、でも次は好きな人ランキングでもいいかもね。うん、好きな配信者ランキング。逆で。たぬき1号さんしか1位やんけ。シカさん、ああ、いいね。うん。俺はこの配信者が好きだみたいなね。シカさん、私そんな性格悪いかな？うん？いや悪いんじゃない？多分。マフティーさん負けねえぞ。うん。いや、負けないなら負けないで頑張っていただければね、いいんじゃないかなと思いますけど。シカさん、とりあえず黙ってブロックしといた。うん。ケツタヤン @co.jp さん、なんで読み上げなん？ん？何が？なんで読み上げなんてどういうこと？ちょっとよく意味がわからん言ってる。たぬき一号さん好きランキングやと誰来たるやろな、大手かな。凍結たやん @co.jp さん、なんで読み上げにしとるの？なんでって？ダメな。え、どういうこと？なんでってどういうこと？好きな、わかんない。大手来るのかな？わかんない。そこも予想つかん。いや、一応 YouTube にも残るから、その音声残るようにした方がいいかなと思って。凍結たやん @co.jp さん、じまたん介護対象、わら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 。そうね。そういう希望があったんで。マフティーさんブロックされてしわらわらわら。たぬき1号さんブロック逃げちかおつ。まあそれは言われてもしゃあないのかな、正直。前田ゆきちアミーゴート173、こんばんは。あ、こんばんは。シカさん、うん。前田ゆきちアミーゴート173、よっさんに1票お願いします。あ、了解っす。よっさんどこいた？よっさんいたよね。あ、いたいたいた。よっさん3票ね。さん来るか、ここで。了解です、了解です。たぬき1号さん、よっさんって佐野界隈の人。ん？よっさん知らないの？よっさんはニコ生の人だね。前田ゆきち
アミーゴーと173理由は気持ち悪い、人に不愉快なディスをする、臭い、エロい。はい、気持ち、はい、書いときますね。まあ俺別におっさんはねあんま嫌いじゃないんだけど、まあいいや。はい、これでいいですか。前田幸千アミーゴーと173俺は嫌いやな。ああそうなんだ。まあ人によるからね、好き嫌いっていうのは。前田幸千アミーゴーと173、あとは養分とかも不愉快。ああ養分ね、あんま大手見ないからかな。でもよっさんと俺絡んだことあるのよ。うん、まあ、臭いはでも配信上じゃ分かんないからこれ消しとこうかね。え、臭いはちょっとお前ダメでしょ、ちょっと違うかなと思う。たぬき一号さん、養分キモいけど嫌いまでいかんな、見ないから。うん、やっぱ見てってって思うことなんだろうね。うん、いや見てたけど、あの囲いだけど嫌いになったとかね、そんなんが多いんだろうね。でも結構上位に上がってきた人いるね。うん、前田幸千アミーゴーと173、養分どこにでもコラボ来るから目に入るのよ。あ、そうなの。あんま見たことないね。まあ一応今日これでね終わるんでね、よかったらね明日もやりますんで、明日になったらね、復活する感じなんでね、まあ、よかったらあの来てください。うん、まああのそんなねガチな感じじゃないんで。たぬき1号さん、明日は明日の風が。そう、あのたぬき42号さん、大原少ないな。そう、あのあんまもう多分そんな知らないんだと思うこの辺の人間は誰みたいな感じなんだと思う。てかそこまで興味ある人間がいないんだと思うまあ多分配信者としてはなんか一番その興味ないって言われるのが辛いと思うんだけど、多分そういう状態だと思う。多分あんま興味ある人間がいないのかなっていうまあ、一応ね、何？前田幸千アミーゴーと173、ウニって誰ですか？あ、ウニっていうのは、喧嘩凸界隈っていう界隈があって、そこに花屋ってやつがいるんですけど、その花屋の彼女です。はい。まあ、一応ね、ポンポン3つで1票、花火で3秒追加で入れることはできることはできます、まあ、ポンポン3つはね全然入れると思うんですけど、まあ、花火はそんなにおすすめしてないです、はい、まあこんなくだらんことに使うのもどうかと思うしね。うん、ちなみにこの結果っていうのは、まあ、一応この4日間やってるんですけど、この場だけじゃなくてですね、一応この喧嘩凸所ウィキっていうのをちょっと僕が運営してる、あの、運営っていうかね、まあ、ちょっと作ってるサイトがあるんですけど、ここに入れようと思ってます。このね、上ぐらいに多分、ふわっち嫌われ配信者ランキング7月みたいな感じのタイトルでね、ポンと入ると思います。このままの状態でね。まあ1位だけちょっとでかくするとか、1、2、3位とかをちょっと色変えるとかね、ちょっと文字を大きくするとか、あの、あれはしようと思ってますけど、まあそんな感じでちょっとね、作ろうと思ってます。はい。まあ結構名前は出てるんですけどね。まあこういうの。たぬき1号さん、そういえば相川とか恵比寿全然入ってないなわら。だって、無名じゃないですか。
もうね、そのね、喧嘩とつ界隈から出てこないってやつは基本的に無名ですからね。自分の枠から出てこないってやつっていうのは基本的にはもう本当に無名なのよ。まあ自分は有名みたいな感じに思ってても結局はね、周りから見ると無名なのよ。うん、まあそれでいいならいいと思いますけどね。たぬき1号さんウニとか全然配信してないのにな。いやでも花屋の配信にちょいちょい出たりとかはしてるよ、うん、今一緒に住んでるから多分その辺その辺で結構ヘイトが集まったっていうところあるんじゃないかな、多分だけど分からんけどね、うん、そういうあたりでちょっとヘイトが集まったっていうのは否めないんじゃないかなと思いますけどね。これなんだかんだって花屋ファンって多いからそいつらに目つけられてるんじゃないかなっていう。まあそれは否めないかなっていう感じはしてますけどね。まあということでね、今日はこの辺りで終わりたいと思います。はい、まあちょうど12時超えて、まあ続きはね明日の朝ちょっとね多分やると思います。凍結サヤンアット CO.JP さんお休み。凍結まだ起きてたんだはい、ではお疲れ様でした。まあ僕まだ寝ないですけどね、ちょっと今日のやつをアップロードしてから寝ようと思ってます。一応ねあとね、これ、まあね、たぬき一号さんお疲れな、嫌いなやつランキングアットブネンガミさん、一応ねここのね YouTube、ここにね、一応動画とか、これあの初日のね、まあ今日の朝で、昨日の深夜かも、昨日の深夜からね、まあ、1日目のやつ、4本上がってます。で、今日のこれはね、1日目よ、夜に、あ、1日目深夜にしようか。夜ににしようか。1日目夜にっていうことでね、まあ、上げていきたいと思います。あの、どっちか言うとね、あの、むちゃくちゃ喧嘩なってましたけど。まあもしよかったらね、でまあ一応まあ最後、最終日にですね、次回のランキング、まあ好きな人ランキングか嫌いなやつランキング、まあ来月にはなるんですけど、あ、ポンポンありがとうございます。はい、それどっちか投票みたいなのは一応取ろうかなって考えてはいます。もしよかったらそれもお願いします。まあそんな感じでね終わります。はい、お疲れ様でした。まあどっちか決めかねてるんですけどね。
匿名応援団長さんポンポンまあ、をプ明レゼントしまし日からた。もしかしたらちょっとそれのアンケート取るかもしれないです。お疲れ様です。ではでは、またそのうち。